今外で可愛い子いると思ってベランダ見た外見たらなんか男の子二人が記念撮影してるんですよ。まだいます、まだいます、見てください。ちょっとだけよくねえからな、こういうこと。本当に。なんか写真撮ってた時に、僕入ったっすよ、多分画角に。待って、肝心の可愛い子がいなくなっちゃった。大地くん、もう特技と言ってもいいかもしれません。はい。おならがあります。え？これもはや大地くん自由自在に出せるんじゃないかというレベルで。確かにね。なんでね、ただね、別におならこいてるのは大地くんだけじゃないんですよ、別に。なんで今日は畑の過去の動画や、僕が記録してきたみんなのおならを集めました。すげということで第1回引きおなら。え？ちょっと待って今外で哲也と話したんですよ、はい、俺過去におなら何回してんのかって、はい、それちょっと数えてみようねみたいな話してたんですよ。しかもさっきそこでよし今日編集しながら数えようっつってまあまあまあね、まあ、それはまた別のあれでやりましょう。今回は誰が誰のどれが誰のおならかを当てる、ではバコンにしていきたいと思います。それでは一発目、はい、いきます。耳を澄ませて、はい、あ、まあじゃあみんなの聞いていこうか、はい、じゃあ田中からどうぞ。大地くんのおなら。はい、友高。大地くんのおならです。なるほど。友高だと思います。友高、なるほど。これ大地くんだと思います。確かに正解は大地くん。いつのやつでしょうね。じゃあ続いてはいきますね。はい。はい、田中さん、これは大地くんのおならです。友高、これ間違いなく大地くんです。これ大地くんです。これはね、大地くんです。このなら大地くんです。おお、やっぱね、映ってるものだった。じゃあいよいよラストですね。はい、陽気出てくださいよ、いきますよ。わかりました。さあ、これ友高、これ大地くんです。大地くん、大地くんです。大地くん、大地くん、哲也は大地くんです。大地くん、大地くんは大地くんですかね。なるほど、このおならなんと大地くんです。おーい。そういえば、あそこに暖炉増えたじゃないですか。はい、買ってきた君、俺と友達とはじめくん暖房機能あるって知らなかったんですけど、うん、大地くんか誰か発見したんだっけ。うん、そうです。メインの仕事ヒーターっすよね、俺それを知らずにビジュアルがいいから買ってきたんだよね。ほんまに出るか。ちょっとだから 500W から落ちてほしい。そうですね、これでなんかこっから出てくるらしいんよ。あったか、あったか、出てくるの早っ。早っ、もうあったかい。はい、出てくるの早っ。え、すごっ、すごっ、光の速さで音符出てきたわ。すごいすごい。あ、エロ、エロい、エロくない。どこら辺がエロかったっすか。確かに、いやだからすぐ取ってこう赤くなるところ、ほてってるんですよ。それから、それからなんかもうなんかで、これ音符的なんですよ。なのでもう、うん、あーってあの、わかる？このっていうエロい声がじゃないのかなと思って。そしてはじめ社長の畑の T シャツ。イエーイ。わあ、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 ひひ、ううへ、イヤホー。でっかい。家の中での中にあるものだけでバンディの頂上ドミノ選手権。どういう大会なんすかそれ。ドミノって普通まあドミノ用のあの板でやるじゃないですか。そのない、そんなもん、家には。ああ、ない。から、家の、ここ、家、物多いじゃないですか。なんで、この家の中にあるものだけで、超激長万里の長寿ドミノ作る。ああ、なるほどね。長いドミノ作るってことですよね。まあ、要するにそういうことですね。はい。大丈夫か、イメージできましたか。はい、できました。ました。玄関、キーって開けたいですね、最後。最強、それ。まだね、10時なんで。うん、今日はもう、哲也もはじめくんもいないんで、はい、この4人でやるんです。はい。さあ、何時に俺から、行くぞー！だーい！はい。
って漫画強そう、漫画強そうだな、漫画がいけるだけ漫画でいって。ダイソンはあ、スイッチ立ちます。あ、DS やべえ。ビータはビート立ちます。あ、神神神神。モバイルバッテリー、これいけるっすよね。絶対いける。あ、いいっすね、いいっすね。そうっすね。で、そういう感じで、たくさん遊びますか。はい。え、俺もう並べていっていいっすか。あ、もうどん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 。その、あ、その作戦なんだね。探す人と、早速タナッチが、初手をもう並べてくれてますね。はい。あ、絶対倒れるじゃん。これ絶対倒れますよ。一回やってみます。一回そんだけね。想定ない想定ない、絶対こういうのあると思ってた。そう、まず鬼門その1は階段なんですよね。ジャンプ、階段ジャンプ。さあでは続きまして階段ですね。はい、いけんのかこれで。一回倒してみる。はい、いきます。あ、いけそう、いけそう、いきますね。あ、あ、でもあっ、えね、急に倒れんのなんなんお前らマジで。あ、ねえ、26巻もインポなんで首で。で、問題はやっぱこの廊下をどうするかですね。まあ、イメージこの廊下から一回ポベアに入れたらベストだな。で、こっちに行きグワンと回ってから玄関でフィニッシュしたいところではある。いやー嬉しい。ん、しかも見てください、最悪なのは最後のここ止まってるんですね。もうこれさ、自覚、自我、自我、自覚だよ。あとはここにスーパーギミックを作るんですよ。考えがあるんですか。アルミホイルのタワーを、あ、すげえ、ここに作っ、まあ、このアルミホイルが最後に倒れたタイミングでここにあるアルミホイルタワーがバーって崩れて、ここにまたスタート。まあアルミホイルタワーが作れるとは言ってないんですけど。さあ続きまして、この階段の2階の廊下のギミックですね。左手に見えるジャンプが階段から降りてきた後に、この竹筒と野球ボールをこう転がしていき、一気に廊下を突破したいと思います。はい。そして友高くんのアイデアがあったそうなので、ダイナミックにね、高さを出したいと思います。はい、こんなんですかね。穴開けて、なんかストッパーをつけるんですよ、こうやって、うん、で、ドミノが倒れてパンっていったら引っこ抜けるギミックをつけられれば、うんうんうん、いけそうな、いて、いけそうなんですけどね。やってみるか。はい、穴を開けましょうか。じゃあこの辺でいいっすよね。うん、まあ、大体で。あ、いけてるいけてる、貫通したぞ。きた、よいしょー。ぐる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 コサミン。これでもこう刺さってるじゃないですか。止まるわけですね。例えばそれをスッと抜きたいと。うん、聞いたね。さてギミックはほぼほぼ、あ、なるほどね。はい、ストッパーになっているこの切りに紐をつけ、その下の先端を漫画に合わせますと。はい、で、それを倒すと、倒すと、ほい、あ、天才できた、クリア、クリア。タナチニコニコドミノタワー研究所所長の R タナダさんです。はい、ちょっとみちら見していいですか。どうぞ。すごいんだけど、普通にこれが倒れるのか。なんかまあちょっとドラを鳴らしたいなって思って、タワーが崩れたタイミングでこの上にあるボールが
ドーンってドラを鳴らそうかなっていう。すげえこと考えてるよみんな。楽しみだな完成が。タナチがほぼ上を完成させてくれて、うん、トモタカもこのギミックを作ってくれ、うん、小部屋も小部屋で、まあ、まあこれがポンって落ちてきて、おおすごい、ゴールデンカイみたいな、ひょーっとなって最後こっちに来たいんですよ、うん、ただね、そう玄関の扉を押し上げたいんだけど、何か重いものをね、のしかけ続けようとしたんですけど、ないんですよねっていうのがむずい。確かに。そんぐらいまで開いたらベストアンサーなんですけど、で思いつかないので、お昼ご飯を食べに行きます。はい。さて、昼食から戻ってきたんですが、はい、先ほどの扉問題、何度解決したんですよね。はい、やっていいのかどうかわかんないですけど、バネの部分を取っ払いました。そうなんです、コールすることによって扉が開けても戻ってこなくなったんですね。はい、なんでちょっとずつこう力を加えるだけで開いていくと。天才だったか。あれから作業開始から3時間、いやもう4時間か経過しました。すごい、ここはほぼタナチがやってくれたところですね。はい、すごいギミックだ。これが倒れた時にどうなるのか、それを見てからの楽しみということで、タナチのパートが終わると今度トモトカのパートというか雑誌を、雑誌をすごく、雑誌ってこのジャンプ立ちやすいように見てすごいむずいんですよね。トモトカのアイディア、その1の場所、このジャンプの先に紐がくくりつけられており、ジャンプが倒れると紐が抜けて野球ボールがここを滑走していくというギミックですね。はい、そのボールが転がった先ですね。あのボールがこういできて、このモバイルバッテリーに当たると。そして U ターンの文字を書いてきて、竹の下を通り、このハンマーの持ちの部分が倒れます。下の段ボールに直撃し、障子に直撃し、風呂場の扉に直撃し、重さでドアが開くと。はい、一回で終わってくれ、運命の時です。タナッチのその足元にある漫画からスタートです。じゃあ友達行くよ。はい、カウントダウン3で、はい、行くぞ。はい、3、2、1、GO。 さあ今行った、タナッチの努力の結晶が順調に倒れている。行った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 、うまい。どうなりました？トモタカ、はい、アルミホイルタワーが倒れきらんかった。惜しかったっすね。という夢を見ました。その夢から我々は教訓を得ました。いきます。はい、3、2、1、GO。 さあ今綺麗にドミノが倒れていったぞ。倒れた。さあいった。なんと時間差です。トモタカ綺麗に、という夢を見た。悪夢だったぜ。いきます、3、2、1、GO。 お願いします。さあ今順調に順調に順調に倒れていった。さあそしてタワーという夢を見ましたね。何度夢を見たことか。夢と夢の間には恐ろしい努力が詰まっていました。いきます。はい、ではタナッチお願いします。はい、3、2、1、よろしくお願いしまーす。頼む。さあ順調、行ってる行ってる行ってる、行け行け、タワー来い、行け、タワー来い、さあ行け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 、なんか知らないけど横にあった。行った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 、行った行った。そういう夢を見ました。はい、最初の夢を見てからもう1時間ぐらいが経ちました。すごい長い眠りです。ここでですね、いくつか変更点がさっきからの夢からあります。はい、タワーが随分ですね、構成のタワーになってます。構成のタワーですぐ崩れるタワーになりました。あのまあタワーそのものは変わってないです。はいはい、あの4本足のうちの片方の、あ、1個の足をあの骨折ってます。あの、うんうん、もうすぐ倒れる状態にしてます。うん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 、
タワーとタワーの間もアルミホイルだったのを本にすることで、はい、あの突っかかることがなくなってます。そして下にも変更点があります。友高さん、はい、まず階段の部分がジャンプだったものが全て単行本になっております。はい、そして野球ボールだったものがカラーボールに変わっています。勢いがつきすぎたためです。あとはここに芹沢優ちゃんの写真集が間に挟まりました。はい、これで 100% 倒れると思います。はい、それではよろしいですか。いきます。はい、3、2、1、GO。 よろしくお願いします。さあ始まった。一体何度目のトライなんだ。夢を見すぎたぞ。さあ順調に倒れていく。まもなく倒れていくか。さあ倒れていく。どうやったらやった。さあボールがいった。という夢を見ました。もうこの長い眠りから覚めることはない。それでもやるしかないんです。行きましょう。はい、それでいきます。3、2、1、GO。 よろしくお願いします。順調だ、順調だぞ。いつもの通りタワーが順調で素晴らしい。順調で金が今なり、チャンピオンズリーグのボールが倒れ、ホームが順調で倒れている。いそいそ、いけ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 、やばい倒しちゃったけど、まあいいや。もういけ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 、倒れろ。倒れてないよ。なんだこの悪夢は。おいおい、なんだこの悪夢は。もうダメだ、死んでやる。いや、さすがにこれね、成功したら俺なんか可愛い。俺違います。俺違います。可愛い、可愛い女の人、こじはるとかにね、あ、もうあの、添い寝してもらわんと、あれ割に合わん。シーラーザーキュー。あー、もう嫌なんだけど。さあ、いきますよ。はい、いきます。お願いします。ちょっと怪しい部分見っけた。倒れるか。いきますか。はい、それではいきます。はい、3、2、1、GO。 よろしくお願いします。さあ、来い、来るんだ。来い。さあ、タワーを目前。タワーがしっかりと崩れていった。巨大の鐘が鳴り、今ボールが倒れていく。いいぞ。あるさあ、倒れろ。倒れた。いった。神風だ。ということで、ミッションクリアー。